はい、今回はスーパーエンペラーを改造します。1990年登場のマシンですが、特に第3次ブーム以降、スーパー2シャーシ採用のプレミアム版や MS シャーシ採用のミニ四駆プロシリーズ版といったリニューアルキットがラインナップされていて、現在でも比較的入手しやすいマシンになっています。今回使用しているのはそのプロシリーズ版のキットになります。ボディが以前のものより一回り大きくなっていて、エンジンやサスペンション部分が全て別パーツになったことで、細部の塗装がしやすくなっているのがポイントですね。まずは MS シャーシからスーパー X シャーシにボディを乗せ替えるために、大まかにボディのどこが干渉するのか確認してから作業をスタートしていますね。このチャンネル内では以前に近い形をしているグレートエンペラーを改造しているんですが、それとは被らないようにまた違った雰囲気を目指して手を加えていきたいと思っています。
今回の塗装はサーフェイサーも含めて全て水性塗料を使っています。特に水性サーフェイサーは初めて使ってみたんですが、普段ラッカー系をメインで使っている身としての率直な感想としては、まず表面の質感に関しては慣れの問題かなと思います。ただサーフェイサーとしての傷を埋める作用は弱めに感じますね。ラッカー系の感覚で一度拭けば埋めてくれそうな擦り傷でも意外と消えてくれなくて、特に1000番のサーフェイサーは吹き付けてからヤスリがけサーフェイサーを3回繰り返して、中から納得のいく表面を作っています。水性の1000番はラッカー系でいうところの1200や1500番みたいな目止めとして考えて、どちらかといえば水性の500番の方がラッカー系の1000番の役割に近い印象ですね。ちなみに水性塗料って言ってしまっているんですけど、今回使用している水性ホビーカラーの使用感として参考にしていただけたらと思います。水性塗料を使った時の、一つの失敗例なんですけど、これ分かりますかね。マスキングテープを貼った跡が残ってしまっているんですね。ラッカー系と同じ要領で乾燥時間を置いて作業を進めた結果起きたことで、乾燥に時間のかかる水性塗料でマスキングテープを使った塗り分けをする場合の注意点ですね。修正方法としては、まず乾燥を待ってからヤスリを当てて慣らした後で色を吹き直しています。乾燥時間は普段1日を目安に置くようにしているんですが、今回のこの結果を見るに同じやり方なら 2,3 日は置いた方が良さそうですね。こんな感じで滑らかさは戻ったかなと思います。
先ほどのサーフェイサーの時に話した隠蔽力や、こういう乾燥時間を踏まえるとラッカー系と比べてトータル作業効率は落ちます。それでも周囲の環境や健康に配慮して塗装を楽しみたい方に水性塗料はお勧めできると思います。筆塗りの場合も乾燥がポイントで、塗って時間を置いてを繰り返すと徐々に発色していきます。今回下地が黒ということもあって明るい色を塗ると、最初はこんな感じで透けていますが、他のものを塗ったりとか他の作業をして合間を作って、少し時間を置いてからもう一度重ねて塗っていくと、こんな風に一度塗った状態と比べるとだいぶ色が乗ってきたのがわかると思います。ちょっとこれパッケージが見づらいですが、水性のミスターホビーマーカーを使っています。あまりゴシゴシ押し付けていると下地も溶かしてしまうので、手早く仕上げるのが理想ですね。